今日仕事の帰りなの。いや、ちょっとまだ仕事中。もう一回行かなあかん。あ、うん、あのまだ時間あったから。そうやそうやそうや、仕事中な。じゃあ働くな。いや、働くとすぐ終わる。うん、すぐ終わる。なあ、ほんまや。いや、焼肉屋でしか会えへんやん。Thank you.
タロちゃん、猫行くの？あんま行けへん。あんま行けへんって、あれ、うん、あの、アイアイのとこ知らんけど、俺行ったことないもん。あ、京橋で。あ、ほんま、ほんま。トヨのとこ。え？トヨ。知らん。マグロの。あ、マグロの近くらしいな。うん、あ、そうなの。小さいの店。小さい。ほんま。なんかパンパンチパン。あ、ほんま。あそこがいっぱい。あそこちょっと地形が。うん。まあここもなかなかな、飲み、あの、の飲むやつにとってはこのこっちの京阪沿線のな、飲んべえはよう知ってんな。行ったことないけどな俺は。Thank you.
ちょっとフェイントかけてもうたらさ、昨日ちょっとあかんな、確かにな、これ見て、それなんていうメニューって言うのあかん、あかん、ルール違反やな知らんかったもんあータイミングしたのそう、そうやタイミングって言うのそれなんていうメニューなんて聞いたら言われへんって言われてほんで向こうでああなるほど素人フォローやからなっていう声が聞こえたからああダメダメ今やったらあかんやったよだからよしそれ好きやもんな、ええ自分で食べていいこれをねちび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 ね、つま家でねやるんですよ。こんな豪快に食ったことない。あのもっと細かく。そう。うん。6Pのこの一粒というかこうあれそれを。それをあのちょっとずつこうあのこうやって切ってはこれで挟んでこうやって、ね、すごいね。何？ノリ、あ、いいの。ありがとう。カンニングやけど限定やけど。生子だしの。はい、ありがとう。こうやって、それ、こうかな。
っ腹でようつけた。あ、ほんま。でもあれってな、テレビで見てもいつもいつも魚があってくるからなんか釣れてる感じせえへん。手返しが早い。ちょっと手巻きやけど、釣ったらキュッとやってまたすぐ釣れるから、うん、手返しが早い。初めてやったけど、まあまあ、よかった。上の方に上がってきたら、あれの方が絶対勝ち。全ちゃん、あんな持ってきて。いらない。なんか3つぐらい5個ぐらいや。あ、なんか浴びるやつやつ。あ、しながらのやつ。これ芸人とは近くて、まあ、この中の中で新しい作り方とこれやね。この、まあ、前言ってたナスビの話とか昨日したやん。ナスビとかこんにゃくとかもこの旨味やね、俺が言ってるのは。それもね、もうそれがあんねん。あの夏日のあの醤油から炒めにも から入り、醤油から入り、あ、じゃあ夏日はから入りじゃない、あの油やな。で、こんにゃくのから入り醤油炒め、これもこの旨味がこれともう匹敵するぐらいこの旨味があんねん。カリやないよ、そうです。チーズじゃないし、あのうちのパクリばっかり。どうするのね。醤油好きやな。チーズはなくなったから。醤油は好きやけども、醤油と何かが合わさった時に爆発する感じが好きやね。うわ、これなんじゃこれ、100倍になったみたいな。頼もうか、頼んでどんなん出てくるか頼もうかなみたいな、ちょっとやめた。それが好きやね。パクられ、こっちにパクられも怖いわ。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 あるから、多分あるわ。うちの悪口は言うわもん。あ、うん。でも、さっきあの、こんなシールを取った。大阪の、あの、安全な。保険所で持てたの。偽物だよ、これ。偽造の、偽造の。あのお客さんで女の人がおんねんけど、会社のサービスが萌えちゃんのお母さん、はいはいはい、弁当が会社のサービスで、なんかさっき言ってたのとか、なんかあのクリアファイルに印刷されたって言ったら、店の名前も入ったって。だって会社のサービスに多分シールちゃうから、うん、多分シールがないの。これ鉄板焼きめぐみって書いてあったの。でもかしら。それをあんなもんな、店の名前で入るわけない。入る。いや、あれ入ったの。そのバンケットっていうか、今店変わったけど、あそこも取ってるから。だから名前入んの。そこの店、今何やってるっけ。追加のやつの何許可かな。どうしたので撮ってるからな。名前変わりましたね。全部変えられるから、それ言うと怖い。ケースを動かないと変わってないっていう。ちょっと聞いたんですけど、追加もらえるらしくて来ました。あれ、ちょっと文字読んでここまでちょっとやっぱりちょっと逆転されてしまったんですけど、これあそこで申請したら、ああ、もちろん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 、
カラーコピーやったシールじゃなくて怪しいな。会社とはこんなんとかいらないって言ったら消毒液とか置いてるだけでいいらしい。それやったら店でもあるやん。あとはその追跡のあれをちゃんと、なんかどんどん登録しますみたいな、まあ、ここも出したら取れることやん。はい、イタリア。立てるやつ、何本か用意してるやつとか飲んだっけ。で、ここに持ってきてやるのやったらやったらいい。ここに混ぜておいて、熱湯してください。そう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 。私もそのアイデアもあるんですよ、時間も。あのクリアファイルのこういう透明のやつあります。で、それをブックエンドで、2個くっつけて。そうしたら高さが A4 だったので、2個で、そこにも取れたアイデアを持って、100均で買ってきていきます。5000円以上売り上げ飲んで使ってくれた人は、アベノマスクを1枚それはアゲだ、みんな持ってるから君にあげる言うてもだからない。ドラッグスポンサーの言わんしよね。だからいらんかったら持ってきてよ。君さんがなんか小学校とかに行けるときにあげて。小学校もちゃんとした使い捨てマスクしてくれる方がありがたいと思う、うん、まあ一応私は OK。とんだ使いにもええとかやうまいな。増えてるからね。全部1000超えた。大阪も220何やん。別々でいいから。ん？別々でいいよ。別々でいいとか、その天満の裏天満が一番やばいやん。うん、そうそう。これはカレーライスと同じ方式。カレーライスとか、あ、ビ、ビ、うん、まあ言うたらビーフシチューとかと同じ考え方やね。あの、スープをすくってご飯をすくってスープを飲むのもやるのもええし、もうこうカレーライスのようにハヤシライスのようにやってもらうのもええやんか。どっちでも
なんかい。ちょっとね、ドリップの話です。食べに行けたらかんない。あれがもうきちっとで、振り出したいと思うんですけどね。分かるぞ。秘書が欲しいんやな。いつもなに名古屋に帰ったら、いい一人ぼっちやねんから、弁当買ってたんですよ。家に帰るんだったら、お母さんの方が来てるからな。名古屋も今、ちょっと増えてきてるからな。名古屋もさ、ね、トータルで14本でしたかね、この顔、ピンと来たから。だよ、ピラー。まだある。ヘブスはちょっと減りましたけどね。ちゃん、ゼイちゃんの顔パッと立つね。引けは取らないでしょうね。もう一個だよ。1個やりますわ。1個いいですよ。そうしたら。いや、なんか。危ないっすよ。どれ見とこうかなって女の子やめろ。ラインしてなんですんね。この前行こうかなってラインしたんだけど。あんだけ言われてんの。